今月阿部の打撃はまさに神がかり。4月9日から始まった連続試合本塁打、まずはその全てをお目にかけよう。その次のね回のことやっぱ考えてるんでね、あんまり喜んでる暇ないんでね僕に、はい、そう、阿部の頭にあるのは常に守りのこと。ところが開幕3連戦巨人はその守りで踏ん張れず、全て負け戦。水曜日中日との戦でも4番福留に逆転本塁打を許してしまう。すると前の上州原さんからは厳しい言葉が。まあそれにしてもね、4番バッターにワンエンド2からインサイドに要求するというのがね、僕には分かりません。元上司として阿部を思うがゆえの苦言、阿部は痛いほど身に染みていた。今年1月、自主鍛錬出発の前日、阿部は自らの屋敷で毎年恒例の儀式を行い、気合を注入。いつものようにミットを入念に手入れした。そして何より阿部は自らに強くこう言い聞かせていた。まあ、現場の監督って言われてるのは僕のポジションのキャッチャーですから、まあ、やっぱり責任重大だなって自分の中でも、まあ、引き締まる思いありましたし。栄光も挫折も味わった4年目の侍は守りへの思いを一層強くしていた。まず自分のチームのピッチャーのことをね、もう一度整理してっていうか、もう一度たくさん話し合ってやれればいいかなっていうのは自分のテーマにしてやっていこうかなと思います。お父さんが人格変えていけよっていうのをね、点取られた後でも僕に声かけてくれて、まあ、打席行くときは、ね、人格変えていけってね、僕のためになってるし、そういうありがたく思ってますね。人格を変えていけ、阿部を救ったのは須藤ヘッドの言葉。やっぱりキャッチャーというのは非常に守りの責任が重くなるから、どうしても打つときにそれ引きずるケースがあるから、まあ、そういう意味で気持ちを切り替える意味でね。気持ちを切り替え6試合連続本塁打。しかし皆の、そして阿部の思いは一つ。まず守りをしっかりすることでしょう。やっぱり要として守りでみんなから信頼を得ることでしょう。これが第一でしょう。やっぱ守りですね。まあなんとかチームが